ヨナハ湾の空中写真。湾の東側を南北に、船の航行する御用があり、湾内のほとんどが干潟である様子がわかる。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成 ISS から撮影したヨナハ湾周辺、ヨナハ湾の位置ヨナハ湾は、沖縄県宮古島市の宮古島の南西部にある湾で、ある。 2012年7月3日にラムサール条約の登録湿地となった。北西に湾港を開き、北東側の九州地区と南西側の下地地区に挟まれた湾で最大水深が2メートルと全体に浅く、湾内は沖縄県で最大の面積を有する広大な干潟になっている。湾港の下地側には西浜崎が北に向けて突き出ている。湾内の干潟には ギチ地リ類を、主とする鳥類の渡りの経由地、越冬地であり、胸黒、メダイ地鳥、中尺シぎ、大シギ、キ木足シギ等の主要なトライ地になっている。また、クロツラヘラサギ、つくしガモ、ンバト、サシバ、聖高死ぎ、赤足シギが確認されている。このため、ヨナハ湾及びその周辺は、ヨナハ湾及びその周辺として、 日本の重要湿地500に選定されている。また、2011年11月1日に、集団ラ来地として、国の長獣保護区に指定され、要件を満たしたことから2012年7月3日に、ラムサール条約の登録湿地となった。沖縄県では、旧暦3月3日の大潮に、浜下り行事が行われるが、宮古島ではこの行事をサ日と呼ぶ。 与那覇湾の下地側の浜では、この行事が盛大に行われていたことから、通称佐日浜と呼ばれる。佐日浜には、佐日浜触れ合い広場が整備され、佐日にはこの浜で、宮古場の競像が行われた伝統があることから、宮古馬をかたどった巨大なモニュメントが建てられている。1991年からは、佐日をイベント化した、佐日浜カーニバルが開催されている。 ありがとうございます。